元祖麻婆チャンネル、お待たせをいたしました。都の城宮崎県にはたくさんのお肉を提供してくださるお店がございます。今度はですね、今日はサコマ焼肉店をご紹介したいと思います。こちらはですね、宮崎牛ね、焼肉、ステーキ、すき焼き、しゃぶしゃぶ、大小宴会賜ります。もう最高のおもてなしで皆さん方をお迎えいたします。とにかくですね、こちらのお店も牧場直営です。牧場直営、お店の中に入ってみましょう。いい感じですね、いい感じです。このくらいの時間からお店に来ると最高ですね。ステーキのサコマさん、うまさ日本バレ、あっぱれあっぱれやっぱれね。それでは行きましょう。こんばんは、お邪魔します。にぎやかですね、もう開店店内はのお客様で賑わってます。わー、こんばんは。焼肉なんですが、これ伊勢海老、生きた伊勢海老もですね、水槽の中には入ってますね。はー、これはメニューが楽しみです。メニューがドキドキですね。店内をちょっとご紹介いたします。あー、こうやってですね、店内に入りますと、おいっぱいお部屋があります。こう左側にはですね、お車がありまして、こんな風にこうお部屋があるんですよね。こちらも2テーブルありますね。これね、こちらのテーブルでゆっくり肉を味わっていただきたい。そしてその隣側にもまたお部屋が、今度はですね、お部屋がなんとこうやってですね、ここはゆったりと座ります。こういう広い空間を使ってですね、じっくり時間を楽しんでいただきたいですね。隣がまた同じぐらいのお部屋が準備してありますが、こちらの方はご家族ぐらいの人数でゆっくりお話をしながら焼いていただきたい。そして一番この右に曲がった奥の方はやはり10人から座れますね。広い部屋です。で、私たちが今から行くところはこちらに来てくれということでしたから、はい、そこまで大きな店ですね。広いカウンターがあるんですよ。カウンターでもですね、こうやってあの鉄板の焼きがございましてですね、焼いていただきます、ね、鉄板焼きで焼いていただいて、ゆっくり時間を過ごしていただきます。それから隣の方に行って、ここでここに上がってゆっくりしてください。ちょっとお待ちくださいということでしたので、まあ本当ありがたいですね。ここです。じゃあこちらのところで今日はお肉の紹介、都の城牛、宮崎県牛をですねご紹介してまいりたいと思います。産地直送ですからね、牧場が佐久間牧場というのをお持ちで、その牧場の牛をもうあの一頭そのままパンとですね、日本一の牛をこちらのお店で提供していただくわけですね。文字通りこう皆さん美味しくいただくために炭火焼きです。炭火焼き。それでは早速店長さんにこちらに足を運んでいただきたいと思います。こちらがこのサコマの店長、まあ、社長さんですね、サコマ栄太郎さんです。どうぞよろしくお願いいたします。都の城宮崎といいますと、もうあの県内の畜産はもう本当あの牛は日本一にさせていただいて、はい、2年連続日本一です。はい、取らせていただきました。そして
話によりますと、はい、佐古間さんとこが産地直送。そうですね。ということはなんか牧場かなんか持ってらっしゃる。そうですね、うちが高崎町の方に牛舎を所有してまして、はい、そこで黒毛和牛を600頭を600頭配置させていただいてるんですよ、はい、そこで検査された宮崎県のうちの牛舎から厳選されたのを宮地区さんと市区長に持って行って、はい、それを当該委託で店舗に卸してもらって、うちで育てた肉を自分の店舗で使っています。なるほど、はい、佐古間さんのところの店舗は大王さんだけですか、はい、いや、あと都の城にあと吉尾店と高尾店、吉尾店高尾店、はい、都の城で3店舗でやらせていただいています。そこの3店舗も全部直送、はい、うちの直送の肉を使いました。今直送の肉をこのまな板ですからやっぱほら見事な肉ですね。ご覧ください。ここのこの肉はこのどこの肉ですか。こちらがですね、サーロイン。サーロイン。サーロインです。あ、ちょっと切ってますね。そうですね。いやサーロイン。もう角切りのサーロインステーキですよこれね。そうですね。はい。こちらがクラシタといって、はい、肩ロースから繋がる部分の、はい、上カルビが取れるお肉なんですけど、クラシタというクラシャの部分の上カルビ、はいはい、私にはどっちもロースの最高級に見えますけどクラッシャーですか、はい、その隣が何ですか。このこちらハラミ下がりのハラミです。あ、合格膜ですね。ハラミ下がりもう牛で言うと少ししか取れないんですよ ね、 そうですね、はい、非常に貴重な部分を出していただきました、はい、ハラミ下がり、はい、それからこちら塩タンですね、まあ、王道と言いますか、はい、塩タンです。塩タン、はい、あらまた綺麗な色をしてね。さあ早速ですね、焼かさせていただきたいと思います、はい、まず焼くとなれば、はい、塩タンからいって、そうですね、そうですね、味やっていく、はい、あ、そしたらですよ、はい、何言います、はい、そしてですね、はい、紹介させていただきまして、はい、このお店の、はい、びっくりしたの、はい、これ何ですかこれ、これこれ、あ、それはですね、タッチパネルに最近切り替えさせていただいて、はい、珍しいですね。そうですか。いやいや、焼肉屋さんの、はい、もう都の城たくさんありますけども、はい、タッチパネルを、ね、入れると最新ですよね。あ、そうですか。これで選んで、はい、お客様が、はい、欲しければお肉が来、はい、るわけですか。はい、そうです。これは便利ですね。やっぱり世の中進んでますね。進んでます。そしてですね、もう一つ気になる、気になるんでしょうか、はい、あ、馬刺し、馬刺し、はい、熊本で唯一国産馬刺しを、はい、育てる牧場から直送、はいはい、これも、まあ、随時あるわけですか。そうですね、売り切れる際もございますけれども、はい、できるだけ上手を見ているようにはしております。今さっき座ってたんですけど、はい、足伸ばしていいですか、はい、お、ホリーボーターズだよこれはいいですよ、ゆっくりできてね、それでは早速、はい、お肉を紹介しながらですね、はい、焼かさせていただきたいと思います、はい、ました、こちらの佐古間さんのお肉がまず、塩タンから、はい、うわ、塩タンですね。これはさっと焼いて、はい、さっと焼いて、あ、中を見ますと炭で、はい、そうです、こちら備長炭で、備長炭ですか、はい、そうです、いや、備長炭で焼くと、備長炭のこの備長炭から出てくるイオンとかですね、いろんなこの肉を焼いた時の風味というのがね、より一層美味しくなんですよね。ガスで焼くよりも、わあ、
に焼けましたね。お、刺身でもいけそうな感じですが、はい、こちらを、はい、お塩と、お塩、ネギ塩と、ネギ塩、レモンをね、絞って召し上がってください。お塩、塩は、塩は、はい、それを上を押していただけると、これまた変わった塩ですね。あ、外してあげます。これ、上を押してもらえると、塩が、塩が落ちてくる。はい、はい、お、あ、もうこれで、あ、もうこれで、はい、いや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 、この塩はまた、あの、普通塩真っ白なんですけど、はい、色がついてますけど、はい、岩塩なので、ちょっとピンクがかっているお塩ですね。この岩塩はもしかすると、ロッキー山脈か、モンゴルか、はい、モンゴルです。あ、そうですか。はい、モンゴルです。モンゴルの塩。まあ、何万年もかかるんですね、ここまでなのに。らしいですね。その塩をちょっとかけて、はい、と日本とモンゴルの融合で、はい、ネギ塩でいただく、はい、これ世界中の人が見たらしいんですかね。はい、これはね、あのレモンをかけます。レモンをちょっとかけてですね、そして、いただきたいと思います。はあ、どうですか皆さん、私だけいただいてすみません、申し訳ございません。いただきます。こうレモンをかけました、パン塩をネギで絡めて巻いて、それじゃあ、はい、うん、うん、レモンの香りとパン塩のモンゴルの塩の味とパンのですね、言葉に表せないようなうまみが、ありがとうございます。口の中に広がって、目の前にチカチカと星が5つすらもう見えます。チカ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 、おいしい、はい、うまい、これですよ、ね、備長炭で焼いた焼きたてのこの塩タンを、まあここにですね、自分の好きな友達、それから家族、はい、みんなで会話をしながらね、今年1年は大変だったね、ご苦労様でした、ありがとう。また、新しく入社した人にね、はい、頑張ってくださいねって、時期的にも、はい、今またこれサーロインが来てます。おー、サーロインが、サーロイン、もうサーロインに入りましたか。はい、急いで食べてください。大変ですね、忙しいからですね。お付き合いを教えてもらえないぐらい、いえ、そんなことそういうんじゃないですか。ああ、そうですか、はい、一緒に食べないと次のが焼けるので、ということです。うん、うまい、あっという間に流れていきますね。うん、この決めてあげたやつは、はい、余計なね、油が落ちて、はい、あのダイエットしてる人たちには優しいですよね。これはサーロインしましょう。こちらもあの、はい、お好みによると思いますけど、お塩で召し上がるか、はあ、タレなどもおすすめですし。そうですか。こちらにあります、はい、あの3つに分けられた、はい、こちらは分かるんですよ、はい、お塩ですね、はい、真ん中なんですか。これはあのうちの、辛口なあの自社のオリジナルの味噌ダレです。おオリジナルの味噌だれ、はい、そしてこちらの方が少し甘めの、醤油だれですね。醤油だれ、はい、それではですね、この右から順にこういきたいと思います。はい、はい、どうぞ、はい、右から順に、それではちょっと甘めの自社で手作りの、はい、醤油だれですね。いや、この醤油とは幸せですよね。ね、いただきます。ほら、焼きたてです。特上、極上ですね。うん、美味しいところです。ちょっとレア焼きで、美味しいですか。溶けちゃいますね。溶けた、はい、間違って下まで飲もうと思った。ほらまた、これいいですね。いや、あの、はい、
一押しの醤油だれ、はい、そしてまた一押しの味噌だれ、はい、行きましょうか、はい、これはね、都の城の人ばっかりじゃなくて宮崎の人もね、足を運んで食べていただきたいですね。うわー、いやー、この一押しの味噌だれね、ここでしか食べられませんよ。佐古間さんでしかね、いただきます。これはすみませんね、日本一の和牛です。うん、お、いや、いや、これ何がお好みですか、醤油のあれと味噌だれは。いや、どっちも好きですね。どっちもこうつけ渡すのはこのことですね。素晴らしいですね。こちらがハラミですね。ハラミ、これはですね、このハラミという肉はめったに手に入りません。鳥笠に行ってもないですね。なぜかというと少ないんです、取れるところが。ハラミの肉を焼いていただきました。ちょっとこれはちょっとハラミ独特のですね、旨味を味わうためにちょっと塩でいこうと思います。はい、どうぞ。ハラミさんを塩をちょっとつけてご覧ください。どうですか、もう本当にハワイで見てらっしゃるあなた、ヨーロッパで見てらっしゃるあなた、ハワイの肉も美味しいけれど、ミヤコン城の日本一の肉もちょっといただきます。大阪から制服出た年の次の1年生がその結果を見て、頭を打たれても気づきません。うまい。次は、うまい。倉下のところの上官ですね。これはあもう一回聞きますけど、はい、どこの肉ですか。肩ロースがつながる倉下という、ブロックの、はい、なんていうんですか、カリだって上官に使うところのお肉がよく取れる倉下という部位があるんです、はい、そこの中でも良質なところを見分けた上カルビです。最高の上カルビですね。はい、最高の上カルビ、冷や焼きで召し上がっていただきたいと思います。はい、はい、いただきます。止まれなくなりますね。止まらないですよ、もうこれハラミちょっと、うん、うん、このくらいで、このくらいで、はい、このくらい、このくらいがちょうどいいという、そうですね、社長の焼きがいい。このくらい、このくらいですよ、このくらい。皆さん、東京でご覧のあなた、都城の生まれのあなた、はよ戻っこんね、佐古間さんの焼き肉を食べよう、みんなでね。お盆正月はここにいけんよ、ね。県外にいらっしゃる都城出身、宮崎県出身の皆さん方、ぜひ帰ってきた時には佐古間さんのこの肉を食べて元気をつけてください。いただきます。さあ、タレを、私は極上の味噌タレをちょっと今ほんのりつけました。いただきます。指先が触れます。おっ、もうなんか肩でこう喜びを表現してるじゃないか。うん、これはですね、はい、全世界の方々にこの日本一の宮崎牛を、都城牛をぜひ召し上がっていただきたいですね。ね、はい、私もそう思います。社長もそう思われるでしょ。そうですね、はい、ね、だから、あ、そうでしょう。だからここで社長、あの世界中の皆さん方に、はい、都城牛、宮崎県牛の、はい、美味しいうまさるを、はい、どうぞ。うちの自社牧場で生産して飼育している宮崎、あ、都城牛ですが、あの地方発送発送をしております。よろしければ0986-46-2901 当店までお電話ください。こちらですよ、します。はい、お電話を賜ります。それからこれからのシーズン、はい、
忘年会、新年会、はい、それから歓送迎会とかいろいろありますけど、はい、そういう時にはご予約はこちらの電話で。さ、そうですね。そうですね、はい、だあの大きなヒグマもありましたけど、はい、大きいところは何人ぐらい入るんですか？一室で50名様まで宿泊できるお部屋もございますので、はい、ぜひとも忘年会、新年会でご予約お待ちしております。よろしくお願いします。ありがとうございました。素晴らしい肉をですね、ごちそういただきまして最高の気分になりました。幸せになりますね、美味しいもの食べるとね、手が止まらなくなっちゃいます。このままここで食べていいですか？はい、もちろんです。あ、嬉しいな、ありがとうございます。食べられてください。はい、ありがとうございます。よろしかったらお米スープなどお願いします。ぜひよろしくお願いします。それも紹介させていただいていいですよ。はい、それから社長、はい、気になるんですよ、はいはい、こちらの馬刺し、本当に宮古城で馬刺しが熊本市のがですね、はい、食べられるのか、はい、ありますか今日は？はい、ございます。一切れでいいのか？はい、はい、わかりました。よろしくお願いいたします。はい、お待ちします。またよろしくお願いします。はい、じゃあ、ございました。お待ちしてます。はい、ございます。馬刺しが来るまでちょっとこの炭の番をしてます。はい、ゆっくり召し上がってください。はい、お待ちします。ありがとうございます。お、来ましたか？こちら、来ました。霜降りの馬刺しですね。これがね、霜降りの馬刺し。うわぁ、これが牧場より直送の。そうですね。あ、こちらがタレですか？そうですね、はい、このタレをつけていただくと、まあ、ご覧ください、皆さん。いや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 、見事な霜降りの馬刺しがやってきてくださいました。そして、タレがこちらでございます。これは特製のこの佐久間さんの手作りのタレらしいです。来ましたね。今馬刺しを持ってきていただきました。いや、綺麗ですね。輝いてますね。あ、これが熊本。はい、そうです。あ、熊本県から。はい、あ、馬刺しも熊本県から。お客さんですけど、いやですね。そうです ね、はい、いっぱいお客さんにぎやかに盛り上がってますけど、はい、今日はですね、特別なもう最高級の肉を、はい、ご紹介していただきましたが、気になるお値段、はい、あんま高いとですね、心配するお母さんの財布の方は、はいはい、やっぱりこうメニューは他にこれ中に入ってるんですか？そうですね、はい、私たちでもじゃんじゃんいけるような、ちょっと見ていいですか？はい、どうぞ。お、ファミリーセットとか、安心しました。安心しました。ファミリーセット、ちょこっと贅沢盛り、わー、そしてこれファミリーセットこう、はい、ということは3、4人前、はい、ちっちゃい方ご飯がついてるセット、ご飯がついて、それからこちら贅沢極上ですね。こう引っ張ればいいんですか？こうして、あらららら、動きますね。おと、メニューとしてはあとスープとか選ぶときにはこのスイッチをピッ、はい、出てくるわけですね、はい、それでもこの海鮮野菜とかこうあるのピッと押せば、おお、なんだ、あるじゃないですか、いっぱいメニューが、ね、あ、デザートなんですね。デザート、あ、デザートも品ぞろえはもう皆さんが満足できる、はい、最高ですね。それからまあやっぱり今日はですね、アルコールは文字通りビールもありますし、焼酎もございます。好きなものを飲んで、ワインもあります。はい、お、ワインもあります。十分ここで堪能できますよね。で、お肉も最高級を、皆さん方に合うお肉も準備して待ってくださってますから、家族全員で来ていただきたい、友達を誘って来ていただきたい、それから佐久間さんのこちらのお店には遠いところは県内はどの辺から来られるんですか？そうですね、もう、まあ、関東、関西、長野、結構県外の方も利用したいかなと思います。ありがたいですね、
県外の方、今日は県外の方は来てらっしゃらないんですか？今日は来られてないとは思いますけど、はい。あ、来る予定、来る予定はない。はい。長野県、はい、そして関東、関西。関東、関西、はい、長野県、関東、関西でですね、こうしてこちらのお店をご利用いただいた皆様方に、本当にまたお越しの際にはこちらに足を運んでください。ありがとうございました。それでは早速ですね、馬刺しを、はい、遠慮なく、はい、馬刺しはどうやって食べたらいいですか？そうですね、ニンニクと生姜、お好みで炊いて、はい、はい、このタレは、まあ、馬刺し用の醤油で、醤油のタレですか？まあ、はい、醤油で。あ、じゃあこちらはニンニクですね。ニンニク、はい、ニンニクとね、馬刺しと、あらね、わざわざ熊本に行かなくても、はい、ここでいただけます。こちらで佐久間さんのところに来れば、ね、馬刺しの好きな方は馬刺しをいただくことができます。これをいただくとバリガデですね。はい、そうですね。ニンニク上乗せですか？恐れ入りました。参りました。喋りすぎました。うまい。これをとっても、もう私の言葉以上のもので、やはりこれ作られる、生産される方々の苦労が味に、まさに一つ一つのですね、肉の素材に焼かれるそのシステムに感動です。ですから、こちらの佐久間さんの映像をご覧の方は、ぜひ足を運んでみてください。思われる方はこちらまでご連絡を、はい、次回忘年会お待ちしておりますね。歓送迎会にもお付き合いください。それでは元祖麻婆チャンネル、また次のお店を紹介いたします。ご覧ください。さよなら。ありがとうございました。仕掛けしたいそれすごいっすよ。これもですね、宮古城は西岳のお米です。まあ、宮古城のそばちゃん、西岳はいつ言うんですけど、キラキラ光ってね、霧島山系の透き通った水を十分に吸って育った、まあ、西岳米ですよ。これと日本一の、日本一のですね、ちょっと、やば、うわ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 、すいません、すいません、すいません、もう大変なことになります。焼きすぎると、もういいでしょう、もうね、もういいでしょう。これをこちらのタレにポンと乗せまして、西竹米と一緒に、いただきます。どのような幸せか。二度目、二回殴られても全然引ったかりません。本当に美味しいです。西岳米、全国の皆さん方も、世界中の皆さん方も、西岳米はここでしか食べられませんから、ぜひお肉とご飯と食べてみてください。Thank you.